お前に遺産は1円も渡さない。病室に響いた夫の冷たい声に、胸の奥で何かが音を立てて崩れていくのを感じました。朝の光が差し込む個室で、私は12年間続けてきた日課を行っていました。夫の重春の口元を丁寧に拭き、枕の位置を整え、水分補給の時間を確認する。脳梗塞で倒れてから、私の人生は介護一色に染まっていました。住江、大事な話がある。重春が急に真剣な表情を浮かべました。私は手を止め、ベッドサイドの椅子に腰を下ろしました。財産はすべて慎太郎夫婦に渡す。お前には何も残さない。耳を疑いました。まさか聞き間違いかと思い、震える声で聞き返しました。あなた、今なんて、はっきり言っただろう。遺言書も正式に作成した。お前への相続はゼロだ。12年間、朝4時に起きておむつを替え、入浴介助をし、リハビリに付き添い、自分の退職金まで、介護費用に充てた、私への周知がこれなのか。でも、その瞬間、私の中で別の何かが静かに目を覚ましたのです。40年間経理のプロとして培ってきた、ある知識が、12年前のあの日を、私は今でも鮮明に覚えています。住江、頼む。助けてくれ。救急車で運ばれた重春は、脳梗塞で左半身が麻痺していました。医師から告げられた言葉は重く、長期のリハビリと介護が必要だということでした。私は迷わず決断しました。40年間勤めた経理事務の仕事を辞め、退職金2000万円を手にして、夫の介護に専念することにしたのです。毎朝4時起床。おむつ交換から始まり、体を拭き、着替えさせる。朝食は柔らかく煮込んだお粥を、一口ずつゆっくりと食べさせました。今日もリハビリ頑張りましょうね。私は明るく声をかけ、車椅子に移乗させ、病院へと向かいました。リハビリは週に3回、往復に時間かけて通いました。入浴介助は特に大変でした。76歳の私が80歳の夫を支えながら、滑らないよう細心の注意を払いました。腰は悲鳴を上げていましたが、夫のためならと歯を食いしばりました。介護費用は想像以上でした。おむつ代、医療費、リハビリ費用、特殊診断のレンタル料、月々30万円近くが飛んでいきました。退職金はみるみる減っていきましたが、夫の回復を信じて、私はすべてを捧げました。ありがとう、住江。当時の重春は、まだそう言ってくれていました。その言葉を支えに、私は12年間、一日も休まず介護を続けてきたのです。介護生活が始まって3年目の頃から、息子夫婦の態度に違和感を覚えるようになりました。母さん、今月も忙しくて、来月は必ず顔を出すから。慎太郎からの電話はいつも同じ言い訳で終わりました。最初は週に1度来ていた見舞いも月に1度になり、やがて2ヶ月に1度まで減っていきました。ようやく顔を見せた時も、病室に滞在するのはわずか15分程度。父さん、元気そうでよかった。じゃあ、仕事があるから。慎太郎は父親の手を握ることもなく、機械的な挨拶だけして帰っていきました。その背中を見送りながら、私は言いようのない寂しさを感じていました。嫁のリサに至っては、もっと露骨でした。お母さん、介護って大変ですよね。でも、妻の務めですものね。ある日、珍しくリサが見舞いに来た時のことでした。私が介護の大変さを少し漏らすと、彼女は冷たい笑みを浮かべてそう言いました。私も仕事があるんです。専業主婦のお母さんとは違って、胸に突き刺さる言葉でした。40年間働いて、
今は介護のために全てを犠牲にしている私に対して、何という言い草でしょうか。さらに追い打ちをかけるように、リサは続けました。それに、お父さんの年金もあるでしょう。まさか遺産目当てで介護してるわけじゃないですよね。怒りで手が震えました。年金だけでは介護費用は到底賄えず、私の退職金を切り崩している現実を、この人は知らないのです。いや、知ろうともしないのでしょう。リサさん、私は、あら、図星でしたか。リサは意地悪な笑みを浮かべ、私の言葉を遮りました。その後も、リサの嫌味は続きました。病室を訪れるたびに、私の介護方法にケチをつけ、まるで私が夫を虐待しているかのような言い方をするのです。お父さん、痩せましたね。ちゃんと食事させてます。この部屋、匂いますね。もっと清潔にできないんですか。私は毎日、誰よりも早く起きて夫の世話をし、部屋も常に清潔に保っていました。それなのに、月に一度しか来ない人間に、そんなことを言われる筋合いはありません。ある時、慎太郎から衝撃的な提案がありました。母さん、父さんの通帳と印鑑、俺が管理することにしたから。どういうこと？母さんももう年だし、お金の管理は大変でしょ。俺たちが代わりにやってあげる。私は強く反対しました。重春の年金は介護費用に充てているし、私がきちんと管理していると説明しました。しかし、慎太郎は聞く耳を持ちませんでした。認知症になってからじゃ遅いんだよ。今のうちに、ちゃんとした人間が管理すべきだ。ちゃんとした人間。つまり、私はちゃんとしていないということでしょうか。40年間、1円の間違いもなく経理の仕事をしてきた私が、リサも口を挟んできました。そうですよ。お母さんが勝手に使い込んだりしたら困りますし、使い込む。自分の退職金を介護費用に充てている私が、使い込むですって。私は40年間、経理の仕事を。昔の話でしょ。今は違うんですから。慎太郎は私の経歴を鼻で笑いました。結局、重春本人が、慎太郎に任せる、と言い出し、通帳の管理は息子夫婦に移ってしまいました。それ以来、介護費用の精算も複雑になり、いちいち慎太郎に連絡を取らなければならなくなりました。また金の無心。本当に必要なの？おむつ代の請求をするたびに、慎太郎からは疑いの言葉が返ってきました。まるで私が介護費用を着服しているかのような口ぶりでした。レシートは、領収書は、全部揃ってる。まるで犯罪者扱いです。私は悔しさをかみしめながら、一枚一枚の領収書を提出し、使途を説明しなければなりませんでした。月日が経つにつれ、息子夫婦の態度はますます冷たくなっていきました。父の日や誕生日でさえ、顔を見せることはなくなりました。忙しい、用事がある、来月にする。言い訳のレパートリーだけが増えていきました。私は孤独な介護生活の中で、ただひたすら夫の世話を続けました。朝から晩まで、休む間もなく、自分の体の不調も無視して、ただ夫のために尽くしました。でも、その献身は誰にも認められず、当然のこととして扱われていたのです。私の人生は、まるで介護のためだけに存在しているかのように扱われていました。あの日の家族会議は、私の人生で最も屈辱的な日となりました。全員揃ったな。今日は重要な話がある。重春がベッドの上で、威厳を取り戻したかのような口調で切り出しました。慎太郎とリサは、まるで示し合わせたかのように神妙な顔でうなずきました。俺も80歳だ。いつ何があってもおかしくない。だから、
正式に遺言書を作成した。私は嫌な予感がしました。昨日の、お前には1円も渡さない。という言葉が脳裏をよぎります。遺産はすべて慎太郎夫婦に相続させる。土地も、家も、預貯金もすべてだ。やはり、そうでした。でも、まだ信じたくない気持ちで、私は震え声で尋ねました。あなた、私はどうなるの？重春は冷たい目で私を見下ろしました。お前には何もやらん。1円もな。どうして？ 12 年間、毎日あなたの世話を。12年。それがどうした？重春の声は、氷のように冷たく響きました。介護は嫁の義務だろう。当たり前のことをしただけで、何を偉そうに。義務。12年間の献身的な介護が、たった2文字で片付けられました。慎太郎も口を開きました。母さん、父さんの言う通りだよ。介護は家族として当然のことでしょ。でも、私の退職金も全部。それも当たり前だろ。夫婦なんだから。リサが追い打ちをかけてきました。お母さん、まさか介護したから遺産をもらえると思ってたんですか？なんて浅ましい。浅ましい。自分の人生を犠牲にして介護してきた私が、浅ましいと言われました。そもそも、お母さんには実家の財産があるでしょう。実家は兄が継いで、私には、じゃあ、自分で稼げばいいじゃないですか。まだ働けるでしょう。76歳で、12年間介護に専念してきた私に、今更働けというのです。重春が続けました。それに、お前は俺の年金で生活してきただろう。それで十分だ。年金は全部介護費用に。嘘をつくな。俺の年金を勝手に使い込んでいたんだろう。信じられませんでした。毎月の介護費用の明細を見せても、重春は聞く耳を持ちません。証拠なんていくらでも偽造できる。お前は経理のプロだったんだろう。40年間の誠実な仕事が、今度は私を疑う材料にされました。慎太郎が父親に同調しました。そうだよ。母さんは計算が得意だから、きっとうまくごまかしてたんだ。私は1円もごまかしてなんか。じゃあ、なんで退職金がなくなったんだよ。介護費用に使ったからよ。おむつ代、医療費、リハビリ費用。リサが鼻で笑いました。2000万円も。嘘でしょう。きっと自分の贅沢に使ったんじゃないですか。贅沢。この12年間、私は美容院にも行かず、新しい服も買わず、すべてを夫の介護に捧げてきました。それが贅沢だというのです。お母さん、証拠があるなら見せてくださいよ。リサの挑発的な口調に、私は怒りを覚えました。でも、今はまだその時ではありません。これで話は終わりだ。重春が議論を打ち切りました。遺言書はすでに公正証書にしてある。お前が何を言っても無駄だ。でも、私の老後は、知ったことか。お前の老後なんて、俺には関係ない。慎太郎も冷たく言い放ちました。母さん、甘えるのもいい加減にしてよ。自分の老後は自分で、何とかするのが当たり前でしょ。でも、あなたたちのために、私はすべてを、誰も頼んでないよ。勝手にやったことでしょ。リサが最後の一撃を加えました。これで安心ね。邪魔者もいなくなるし。邪魔者。12年間、誰よりも重春のそばにいて、世話をしてきた私が、邪魔者を。お母さんには、もう用はありませんから。介護が終わったら、出て行ってもらいますからね。出て行く。この家から。ここは、私の家でもあるのよ。いいえ、
名義はすべてお父さんです。相続したら私たちの家です。私は言葉を失いました。怒りと悲しみと絶望が入り混じり、体中が震えていました。でも、不思議なことに、涙は出ませんでした。きっと、もうなく気力さえ残っていなかったのでしょう。いや、違います。私の中で、何かが静かに、でも確実に動き始めていたのです。40年間の経理経験が、私に別の道を示し始めていました。彼らは知らないのです。私が何を準備してきたかを。経理のプロとして、私はすべてを記録し、証拠を残してきました。その時はもう、すぐそこまで来ていました。家族会議から帰宅した私は、不思議なほど冷静でした。そうですか。わかりました。重春の病室を出るとき、私はただ静かにそう言っただけでした。慎太郎森さも、私があっさり引き下がったことに少し驚いたようでしたが、すぐに安堵の表情を浮かべました。きっと、私がおとなしく諦めたと思ったのでしょう。家に着くと、私はまっすぐ書斎に向かいました。40年間の経理生活で使い続けてきた古い金庫が、部屋の隅でひっそりと、私を待っていました。ダイヤルを回す手は、全く震えていませんでした。カチリという音とともに重い扉が開き、中から整然と並べられた書類の束が姿を現しました。40年間、経理のプロとして準備してきたことがある。私は独り言のようにつぶやきました。一番上にあったのは、分厚いファイルでした。表紙には、介護日誌、と几帳面な文字で書かれています。ページをめくると、12年前の最初の日付から始まる詳細な記録がありました。丸月丸日、午前4時起床、おむつ交換、排便あり、シーツ交換、入浴介助、朝食準備、おかゆ、とろみつき、服薬確認、リハビリ病院への送迎。毎日欠かさず記録してきた介護の内容。起床時間、就寝時間、食事内容、排泄回数、入浴回数、通院記録、リハビリ内容、体調変化。すべてが細かく記載されていました。次のファイルを開きました。介護費用明細というラベルが貼られています。領収書、レシート、振込明細書。12年分の介護に関するすべての支出が、月ごと、項目ごとに整理されていました。おむつ代、月平均3万円。医療費、月平均8万円。リハビリ費用、月平均5万円。特殊寝台レンタル、月2万円。介護食費、月平均4万円。電卓を叩きました。総額は3500万円を超えていました。私の退職金に1000万円では足りず、独身時代からコツコツ貯めていた貯金も、親から相続したわずかな財産も、すべて介護費用に消えていました。でも、私が本当に準備していたのは、これだけではありませんでした。3つ目のファイルには、法的根拠資料と書かれていました。中には、私が図書館で調べ、弁護士に相談して集めた資料が入っていました。民法697条の条文コピー、判例集、弁護士からの意見書、事務管理における費用償還請求権。難しい法律用語ですが、簡単に言えば、他人のために必要な費用を立て替えた場合、その全額を請求できる権利のことです。夫婦間でも、この権利は認められています。特に、一方が病気で判断能力が低下している場合、もう一方が立て替えた介護費用は、正当な請求権として認められるのです。私は12年前から、いつかこの日が来ることを予感していました。だからこそ、経理のプロとして、すべての証拠を残してきたのです。4つ目のファイルを取り出しました。
財産調査記録です。重治の財産は、本人が思っているよりずっと少ないことを、私は知っていました。土地と家の評価額は2000万円程度。預貯金は1000万円ほど。合計しても3000万円です。対して、私が建て替えた介護費用は3500万円。差額の500万円は、どうやって回収するのでしょうか。私は冷静に計算しました。慎太郎の年収、リサの収入、二人の貯金額、すべて把握していました。なぜなら、通帳を預かっていた時期があったからです。最後のファイルには、弁護士連絡先、と書かれていました。5年前、たまたま介護の合間に参加した、無料法律相談で出会った女性弁護士。彼女も親の介護を経験していて、私の状況をよく理解してくれました。宇佐美さん、いざという時は必ず連絡してください。正当な権利は必ず守らなければなりません。名刺を見つめながら、私は明日の作戦を練りました。まず、弁護士に連絡を取り、正式に依頼する。次に、家族会議を開き、事実を突きつける。私は書類を一つ一つ確認しながら、戦略を組み立てていきました。40年間の経理経験が、今、最大の武器となって、私を支えていました。お前には1円も渡さない。重治の言葉が脳裏をよぎりました。いいでしょう。遺産はいりません。でも、私が建て替えた正当な費用は、必ず回収させていただきます。窓の外は、すっかり暗くなっていました。でも、私の心には、一筋の光が差し込んでいました。明日、すべてが変わります。翌朝、私は弁護士の先生と最終確認を済ませ、午後2時に病室へ向かいました。皆さん、お集まりください。大切なお話があります。私の穏やかな声に、重治はいぶかしげな顔をしました。慎太郎とリサも、昨日と同じように余裕の表情で椅子に座りました。なんだ、まだ何か言いたいことがあるのか。重治の苛立った声に、私は静かに微笑みました。実は、お見せしたい書類があります。私は持参した大きなカバンから、一冊目のファイルを取り出しました。これは、12年間の介護日誌です。分厚いファイルをテーブルに置くと、ドスンという重い音が響きました。毎日欠かさず記録してきました。丸月丸日、午前4時起床、おむつ交換、排便あり、シーツ前交換。リサが鼻で笑いました。日記なんて見せられても、これは単なる日記ではありません。法的に有効な介護記録です。2冊目のファイルを取り出しました。そして、これが介護費用の明細です。12年分の領収書、レシート、振込明細、すべて揃っています。慎太郎が舞を潜めました。それがどうしたんだよ。総額を計算しました。3500万円です。3500万円。重治の顔色が変わりました。嘘だ。そんなにかかるはずがない。では、内訳をお見せしましょう。私は冷静に書類をめくりました。おむつ代、月平均3万円、12年で432万円。医療費、月平均8万円、12年で1152万円。リハビリ費用、月平均5万円、12年で720万円。一つ一つ読み上げるたびに、家族の顔が青ざめていきました。これらはすべて、私の退職金と貯金から支払いました。だからなんだ。夫婦なんだから当たり前だろう。重治が声を荒げましたが、私は動じませんでした。そこで、三つ目の書類です。法的根拠資料のファイルを開きました。民法697条、事務管理についてご存知ですか？
事務管理。他人のために必要な費用を立て替えた場合、その全額を請求できる権利です。夫婦間でも適用されます。そして、最も重要な書類を取り出しました。こちらが、弁護士の先生からの意見書です。その瞬間、病室のドアが開き、私の依頼した女性弁護士が入ってきました。はじめまして。宇佐美澄江さんの代理人を務めさせていただく、弁護士の田中です。慎太郎が立ち上がりました。弁護士。田中弁護士は落ち着いた口調で説明を始めました。宇佐美澄江さんは、12年間にわたり、ご主人の介護費用として3500万円を立て替えています。これは民法697条に基づき、全額請求可能です。そんな法律が、判例もあります。最高裁でも、介護費用の償還請求は認められています。リサが泣きそうな顔で口を開きました。でも、お母さんは好きでやってたんでしょう。好きでやったかどうかは関係ありません。必要な費用を立て替えた事実があれば、請求権は発生します。私は静かに言いました。重治さんの財産は、土地と家で2000万円。預貯金1000万円。合計3000万円ですね。なんで知ってるんだ。通帳を預かっていた時期がありましたから。では、3500万円から3000万円を引くと、500万円足りない。慎太郎の声が震えていました。はい。不足分は、相続人である慎太郎さんに請求させていただきます。そんな。俺には関係ない。相続放棄されますか？でしたら、家も土地も相続できませんが、田中弁護士が淡々と続けました。なお、これは正当な債権ですので、支払いを拒否された場合は、法的措置を取らせていただきます。財産の差し押さえも可能です。リサが慎太郎の腕をつかみました。どうするの？ 500 万円なんて、うちには、家を売却されるか、ローンを組まれるか、いずれにせよ、お支払いいただくことになります。重治が真っ青な顔で私を見ました。澄江。頼む。そんなことしないでくれ。あら、昨日は、お前には1円も渡さない、とおっしゃいましたよね。それは、介護は嫁の義務。12年。それがどうした、とも。慎太郎が土下座しそうな勢いで頭を下げました。母さん、ごめん。俺が悪かった。甘えるのもいい加減にしろ、でしたね。リサも泣き崩れました。お母さん、お願いします。謝りますから。邪魔者もいなくなる。と言ったのは誰でしたか？私は12年分の書類を見渡しました。これが、経理のプロの仕事です。田中弁護士が書類を取り出しました。では、正式な請求書をお渡しします。支払い期限は3ヶ月です。震える手で請求書を受け取る慎太郎。金額を見て、完全に顔面蒼白になりました。分割払いは、ご相談には応じますが、利息がつきます。私は立ち上がりました。12年間、一度も介護をしなかった人たちに、遺産を渡す必要はありませんよね。お母さん。もう、家族ではないとおっしゃいましたから。静かに病室を出ようとする私を、重治が必死に呼び止めました。澄江。待ってくれ。話し合おう。振り返ることなく、私は病室を後にしました。廊下に出ると、田中弁護士が優しく声をかけてくれました。宇佐美さん、よく頑張られましたね。先生のおかげです。いいえ、宇佐美さんが12年間、きちんと記録を残してきたからこそです。私は深く息を吸いました。
12年間の重荷が、ようやく降りた気がしました。病室からは、まだ慎太郎たちの泣き声が聞こえていました。あれから3ヶ月が経ちました。私は今、海の見える小さな介護付き高齢者住宅で、新しい生活を始めています。窓から差し込む朝日を浴びながら、ゆったりとコーヒーを飲む。12年ぶりの自分だけの時間です。おはようございます。宇佐美さん。今日も陶芸教室の日ですね。施設のスタッフさんが優しく声をかけてくれました。ここでは、私は一人の入居者として大切に扱われています。介護する側ではなく、必要な時にはケアを受けられる側として、陶芸教室は、この施設に来てから始めた新しい趣味です。土をこねていると、不思議と心が落ち着きます。12年間、休むことなく動かし続けた手が、今度は自分の楽しみのために動いているのです。宇佐美さんの作品、本当に素敵ですね。センスが終わりですよ。隣の席の女性が話しかけてきました。彼女も長年の介護を終えてここに来た方でした。ありがとうございます。でも、まだまだ初心者で。いいえ、この色合いの選び方、本当に品がありますよ。褒められることが、こんなに嬉しいなんて。12年間、誰からも感謝されず、認められることもなかった私にとって、この小さな喜びが、どれほど大きいか。午後は図書館で過ごしました。若い頃から読書が好きでしたが、介護中はその時間もありませんでした。今は好きなだけ本を読むことができます。夕方、部屋に戻ると、郵便受けに手紙が入っていました。差出人は慎太郎でした。震える手で開封すると、そこには謝罪の言葉が並んでいました。母さん、本当にごめんなさい。今更ですが、母さんがどれだけ大変だったか、ようやくわかりました。父さんの介護を引き継いで、その大変さに打ちのめされています。12年間、一人でこれを続けてきた母さんは、本当にすごい人だったんだと。手紙は続いていました。請求された費用は、家を担保にローンを組んで支払います。それが当然の報いだと思っています。リサも深く反省しています。もし許していただけるなら、いつか会いに行かせてください。私は手紙を静かに折りたたみ、引き出しにしまいました。許す、許さないという問題ではありません。私はただ、正当な権利を主張しただけです。その夜、田中弁護士から電話がありました。宇佐美さん、全額の入金を確認しました。これで全て解決です。ありがとうございました。先生のおかげです。いいえ、宇佐美さんの12年間の記録があったからこそです。本当に素晴らしい準備でした。電話を切った後、私は通帳を見つめました。3500万円。これは贅沢のためのお金ではありません。私の老後を安心して過ごすための正当な対価です。翌日、陶芸教室の仲間たちとお茶をしていたとき、一人の女性が私に尋ねました。宇佐美さん、失礼ですが、どうやってこんな素敵な施設に入れたんですか？私は少し考えてから正直に答えました。12年間の介護記録をすべて残していたんです。そして法律を味方につけました。その場にいた女性たちの目が輝きました。詳しく教えていただけませんか？私は自分の経験を話し始めました。民法697条のこと、介護記録の重要性、領収書の保管方法、弁護士への相談の仕方。介護は愛情だけでするものではありません。正当な権利として対価を求めていいんです。皆、真剣にメモを取っていました。私たちの世代は我慢することが美徳だと教えられてきました。でも、それは違います。
自分の人生を犠牲にして無償で奉仕することが当たり前ではないんです。一人の女性が涙を流しながら言いました。私も今、夫の介護をしています。息子たちは知らん顔で、宇佐美さんの話を聞いて、勇気が出ました。記録を始めてください。今からでも遅くありません。そして、必要なら専門家に相談してください。あなたの献身は、必ず報われるべきです。その後、私の話は施設内で広まり、介護で苦労している方々から相談を受けるようになりました。私は自分の経験をもとに、アドバイスをしています。ある日、田中弁護士から連絡がありました。宇佐美さん、実は、宇佐美さんのケースが専門誌に掲載されることになりました。もちろん、匿名ですが、それは、多くの介護者の方々の希望になると思います。宇佐美さんの勇気ある行動が、社会を変えるきっかけになるかもしれません。私は窓の外を見つめました。穏やかな海が広がっています。12年間の介護は、確かに大変でした。でも、その間に私が学んだこと、経験したことは、決して無駄ではありませんでした。そして、経理のプロとして培った知識と習慣が、最後に私を救ってくれたのです。今、私は心から言えます。私は自由で、幸せだと、正当な対価を得て、尊厳を持って生きる。それは決して欲張りなことではありません。当たり前の権利なのです。最近、重治の容体が悪化したという知らせを受けました。でも、もう私には関係ありません。慎太郎とリサが、今度こそ真剣に向き合うでしょう。それが、彼らの学びの時間になることを願っています。私はこれからも、この施設で新しい友人たちと共に、自分の人生を楽しみます。陶芸を続け、本を読み、時には介護で苦しむ方々の相談に乗りながら、準備と知識、そして正当な権利の主張。これが、私が12年間の介護生活から学んだ最も大切な教訓です。もし、今これを見ているあなたが、介護で苦しんでいるなら、覚えていてください。あなたの献身は尊いものです。そして、それに対する正当な対価を求めることは、決して恥ずかしいことではありません。記録を残し、証拠を集め、必要なら専門家の力を借りてください。あなたの人生は、あなたのものです。誰かのために全てを犠牲にする必要はありません。愛情と権利は、両立するのですから。私、宇佐美澄江の物語が、少しでもあなたの勇気になれば幸いです。夕日が海に沈んでいきます。明日もまた、私だけの新しい一日が始まります。12年間の重荷を下ろし、3500万円という正当な対価を得て、私は今、本当の意味で生きています。これが、経理のプロとして40年、介護者として12年を生きた私の小さな勝利の物語です。物語の中に何か感じるものがあったなら、チャンネル登録と高評価で、そっと応援していただけたら嬉しいです。あなたやご家族のこれからについての思いも、ぜひコメントで分かち合いましょう。